朝寝てるな。今日はいいのか。今日は。また寝るのかい。また寝るのかい。起きねえんだな。おい。おい。なんだ。反応ねえ、つまらん。じゃあ、スケッチ終了。こっちはダメ。触っちゃいかんってか。じゃあこっちは怪我してない？こっちはゴロゴロいってで、胸からお腹にかけて、怪我してなさそうだね、ボブさん。大丈夫？情ける山なんでボブさん。もう一回しろ。こちら。起き上がることは間違ったのか？ダメ。チップピックダメ。はい、いいよ。やらない。はい。夜中に起こさないでね、ボブさん。な。